ソ雑魚か。ま、大したことねえよ。全部俺が蹴散らす。僕名前適当につけちゃって。みんながいてあの家があれば私はそれでいい黄昏の丘と家族を守るために。や。待ってろイチ。黒い鳥は私にお任せを。そうやったあなたがいないとこの世界はつまらない。好きなようにやるのが一番だ。プラネットもリアルもな。遊びだよ、ゲームじゃん。ネトゲ廃人なんてやだな。死ぬほど軽蔑する。クソが、現実なんてこんなもんだ。クソでできたクソだらけの世界に生きるクソ人間。クソの弟、クソ親父、クソのクソのクソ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 、そしてクソ。世界はクソだ。クソのクソのクソ世界だ。こいつが究極のエンドコンテンツ。幸せの黒い鳥。プラネットは理想郷なんだ。そうだな。イチをよこせ。あいつに家族ごっこなんて似合わない。位置はやれないな。こいつはうちの要だ。リアルの詮索は禁止。それが一家のたった一つのルールだよ。俺は知らない本当の家族ってものを。今帰ったぞ。おかえり。おかえり、シロさん。おかえり。おかえり。おかえり、シロさん。シロさん。俺たちは知らない互いに何も。